まあ、絵描くのは一番なんていうかな、心かけて大事にしたい部分はやっぱりなんか感動というかね、旅もそうだけど、なんか出会ったものを感動して心を脅かして描きたいなというのは結構一番好きだね。だから写生というか人物もそうだけど、風景もそうだ、その現場で描いたり出会ったものを一瞬をなんか描いたりするのは個人的には一番なんか自分の満足度が高くなるというか、あの、うん、その時の出会いと できたものの完成度それぞれ違うんだけど、それぞれの面白さというか、それが僕は毎日スケッチを描いたり街を歩いて出会ったものを記録しながら描いていくのは、一番楽しい時間かなとは思っています。まあ、もちろんアトリエでまたその内容を整理して作品にあの油絵にしたりとかそういうこともありますけど、でも まずその現場にいて感動したものを自分を一番大事に捉えていきたいなと思っています。絵描くのはあの失敗を恐れずにいくことは大事だな。大体みんなうまく見せたいのはうまくね、自分できるものを見せたいのは同じと思うけど、でも大体失敗だな。一瞬の成功、一瞬の楽しみというか、でもずっとこの映画すごく満足してたら多分、まあ面白さはなくなっちゃう。だから常に失敗と思って描いた方がなんか案外と素直でいい絵ができるというか、という思ったところがあります。これも前ずっと続けて描いてるんです。インスタグラム毎日投稿して、それは日常の自分の記録であって、出会ったもののその記録で、後でまた見るとすごくその時期自分がどこにいて何を書いたのか出会うもので面白いなと思って、あの日記みたいな人に見せなくてもいいものだけど、あえて作品になって見せるのも、まあなんかこの時間はこういう人と出会って止まった一瞬をなんか記録したというのは面白いなと思って、まあ、それがずっと書き続けて今2000何十件あったかな、うん、2000何日目が続けてるから、できるだけ飽きないように毎日続きたいなと思っている。あの出会った人の一瞬、うん、見る人にはこの人を誰どこ行くかという、まあそれも私の課題書き方のテーマに何かつながっているものだから、うん、面白いなと思ってずっと書き続けたいと思って、一つの、まあ、作品というかそれは一つの作品でしたいなと思って、今回展示の風景があの旅した、まあ、コロナでできなかったこともあって、この前ずっと世界旅していろいろ描いたものを風景とか出会った風景を描いてる作品が今回、展示多めに展示するつもりで、まあ、あと人物とかね、いつも、おじさん楽しいおじさん描いたり、実はそれ違うじゃないけど自分が何か入ってる、私もそういう楽しみなんてユーモア少しは兼ねて絵を描いて楽しい場面がね、そういう作品もあの時々作ってるので展示したいなと思うんで、あとはスケッチとかいろいろ黒木人体とかそういうのは一番自分の描いてワクワクしてるものをなんか見る人にもそういう伝えたらいいなと思って展示したいなと思います。
Thank you.